待て、何か様子がおかしい。ガレマール帝国軍本体が上陸してきたというわけか。まだいたか。ほら、おとなしく出てこい。ほう、蛮族どもではなかったか。なるほど、先遣隊を壊滅させたのはイシュガルドのものと考えていたが、貴様たちだったか。写本師から伝え聞いた通り、光の戦士とやらはどこにでも顔を出すものだな。ではこやつらがガイウス軍団長を。そうだ、漆黒の王老と謳われたガイウスを倒し、我が帝国のエオルゼア侵攻を阻む英雄殿というわけだ。貴様たちもマタイリクを追っているようだな。当然か。彼の地には蛮神を御するためのアラグの英知が残されている。貴様ら暁とやらが嗅ぎ回っても不思議はない。蛮神は星の命を喰らう化け物だ。故に何としてもその全てを殲滅せねばならん。貴様たちもそれを分かっておろう。無論だが、我々はそれを建前にしてエオルゼアを属州にしようと目論む輩にも徹底抗戦する意思がある。この状況でよくも抜け抜けと本音を言うものだ。まあよい、エオルゼアの支配権など推しの運命に比べればさまつなことに過ぎぬ。蛮神を制することこそが皇帝たる我が役目。なればこそ神を下ろした蛮族を生かしてはおけん。待て、その者たちはテンパードでは。何？アルフィナ殿、英雄殿。陛下、お下がりください。また会おう。
エオルゼアの英雄よ。またいずれな。あれが帝国の心臓飛空戦か。しかしまた行くとは、新皇帝が自ら赴くほどのものだというのか。